これに勝る波動の上がる方法はないと思います。魔法って言ってもいいですよね。はい、皆様こんにちは。大福まめこです。いつもご視聴ありがとうございます。今回はチャンネル登録者7万人達成を記念して皆さんから募集したリクエストをもとに動画を作ってみました。ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは引き寄せの法則や潜在意識、心理学などをもとに幸せになるために大切なことを分かりやすくお話ししています。グッドボタンとチャンネル登録、そして通知のベルボタンもよろしくお願いいたします。各種 SNS もフォローよろしくお願いいたします。はい、では今回は誰でも簡単すぐできる見た目で波動を上げる方法というテーマでお話ししたいと思います。今回はチャンネル登録者7万人達成を記念して皆さんからリクエストを募集しました。前々回のね動画のコメント欄で募集したんですけど、応募してくださった皆さん、お祝いのメッセージをくださった皆さん、また皆さんのコメントにいいねをして参加してくださった方も本当にありがとうございました。でとってもいいアイデアがいろいろあってね、すごく迷ったんですけど、何人かの方が共通するリクエストをくださったんです。それがね、波動が上がるファッションとか、あと行動とか仕草とかね、身なりとか、この見た目で波動を高くする方法が知りたいって書いてあったんです。で、前々回も波動のお話で、その人の人格とか考え方に基づく基礎波動のお話しましたよね。で、基礎波動っていうのは簡単に気分とか感情でね上がったり下がったりしない安定したもので、気づきや学びによって得られるものですよってお話ししました。で、今回いただいたリクエストではこの基礎を踏まえた上で日々の見た目や行動で波動を上げる方法が知りたいっていうお声をいただいたんですね。で、実はね以前にも簡単に波動を上げる方法っていう動画いろいろあるんですけど、今回は皆さんのリクエストにお答えして改めて見た目のファッションなどのことでね波動を上げる方法をお話ししたいと思います。はい、では誰でも簡単すぐできる見た目で波動を上げる方法、リクエストではねカジュアルやフォーマルなどシーン別にとか、あと仕事、金運、愛情運など運気別にというご要望がありましたので、それぞれの効果が分かるようにお話ししてみます。はい、ではまず一つ目は高級感を出す。すぐに分かりやすくてはっきりとした効果が出るのは、普段よりぐっとランクアップするような高級なものを身につけることです。洋服はねいつもよりちょっと上質でお高めのものにしてみたり、あとアクセサリーとかジュエリー、時計や靴、バッグなどで高級感を演出してみたり、そうすると波動が上がりますから、金運や仕事運がぐんと上がります。カジュアルな服装の時でもちょっと高級感を感じさせるものをプラスするとおしゃれになりますし、その自信がね波動を上げます。例えば今だったらスウェットとか普段着のニットとかね、ラフなカジュアルなスタイルにこういったパールのアクセサリーとか、あと大ぶりのねゴールドやシルバーのピアス、またはイヤリングなんかをつけるのもいいですよね。こういったパールってね上品でドレッシーな感じになりますけど、同じようなトーンのね上品な服に合わせてしまうとちょっとねドレッシーになりすぎてなかなか使う機会がなかったりしませんか？これを普段のカジュアルなものに合わせることでちょっとこなれた感じになって一気におしゃれ感がアップします。でね、気分がちょっと浮き立つと波動も上がるというわけです。無地なねシンプルなニットとジーンズみたいなねカジュアルな格好に大ぶりのアクセサリーとか、ちょっといい時計とか靴とかね、あとバッグなどを合わせると高級感が出るので波動がぐんと上がりますよね。宝飾品はねやっぱり本物の方が波動が高いですし、服とかバッグなどもやっぱりブランド物の方がパワーがあります。お値段に比例して波動も上がる、これはね間違いないと思います。ですがイミテーションでもおしゃれ感がアップするものであれば効果はあります。高見えコーデなんて言いますけど、高級そうに見えるような組み合わせを工夫することが大事だと思います。ではフォーマルな服装で高級感があって波動が高くなるといえば、もうダントツでお着物でしょうね。これはもう文句なしで波動爆上がりファッションです。
もうね、高級感と波動の強さが半端ないので、着ているご本人だけでなく、その場の会場の空気までパーッと変わっちゃうの、皆さんもわかりますよね。成人式の会場なんて、振袖のパワーと若い方のエネルギー、それからお祝いムードでね、もうとんでもなく波動が高くなっています。なので、私たち大人女性もね、イベントとかお祝い事などお着物を着る機会があれば、ぜひチャレンジしてみましょう。仕事運、金運、恋愛運、人間関係運、どれも一気にアップしますよ。はい、では見た目で波動を上げる方法、2つ目は華やかさを出す。先ほどのお着物と重なりますけど、パーッと光を放つような華やかなファッションは波動が一気に高くなります。大ぶりのアクセサリーや本物のジュエリー、いわゆる光り物を合わせることで、黒やネイビー、グレーなどの落ち着いた服装でも一気に華やかさが増します。光と艶を集めることで波動は一気に高くなるんです。また宝石には石そのものの波動があるので、波動の高い質の良いものを身につけると共鳴して波動がぐんと上がります。あとは色で華やかさを演出するのもおすすめです。特に恋愛に効くのは赤と言われています。大学の研究結果でも、赤色を身につけている女性に対して男性はよりセクシーさを感じるというデータが出ています。赤って情熱とか炎、血液を連想させるので、すごく元気が出る効果のある色でもあります。女性の方だったら元気を出したい時には赤みの強いパッとした口紅をつけるのもおすすめです。こちらの動画でもご説明しています。あと赤パン健康法なんていうのも一時期流行りましたよね。赤い下着を身につけるのも健康運とか恋愛運、結婚運などが上がって効果的です。あとね、恋愛にはピンクが良さそうなイメージないですか？パワーストーンでもローズクォーツとかピンク色のね石ありますよね。ローズクォーツは恋愛に効くって言われてますから、ピンクがなんか恋愛に効きそうなイメージなんですよね。ただファッションでいうとね、ピンクを着るからモテるとか恋愛運が上がるっていうことは私的にはあんまり感じないんですよね。ピンクってね、メイクとか、小物とかね、部分的に使うと多幸感とか、可愛らしさとかね、あと可憐な感じ演出できるんですけど、あまり全身にねたくさんピンクを使いすぎると幼さとかね、依存心とか、あと頼りなさとか甘えみたいな波動になっちゃうんです。上質な生地の服で異素材を組み合わせたりね、おしゃれに着こなすんだったらまた違ってくるんですけど、下手するとねピンクってやぼったくなっちゃったり、あとコミカルになっちゃったりするので、実はピンクってねすごく難易度が高い色だと思うんです。特に大人女性の場合はね、ピンクを着れば恋愛運が上がるとかね、そういう単純なことではないと思います。やっぱり自分によく似合ってより魅力的に見える色を身につけることが波動が上がるコツだと思います。パーソナルカラーって皆さん聞いたことありますか？自分の肌や髪、瞳の色などと調和する色のことなんですけど、最近すごく一般的になってきましたよね。自分のパーソナルカラーを知って使うことで魅力が高まって、自信も出ますし、自己肯定感も上がって波動が上がります。皆さんもぜひ一度調べてみることをお勧めします。無料で調べられるサイトのリンクを概要欄に貼っておきますね。他にもね、いろんなサイトがあって、顔写真をアップして判別するサイトとかもあるんですけど、光の具合などでもかなり変わって見えちゃうんですよね。なので私がね実際やってみて、ここが一番簡単で分かりやすいなと思うところをちょっとね上げてみました。皆さんも一回やってみてください。女性の方だったらねメイクをされるんで、イエベ春とかブルーベ冬とか聞いたことないですか？肌の黄色みが強い人はイエローベース、青みが強い方はブルーベースと言います。でそこから春、夏、秋、冬っていうね、この4パターンに分かれるんです。洋服とか似合うねメイクの色などを調べるのに一般的になってきました。黄色一つをとってもパーソナルカラーに合った黄色があるんですね。イエローベースの春タイプだったら明るくて優しいレモンイエローみたいな色ですし、ブルーベースの冬タイプだったらはっきりしたパキッとした原色の黄色みたいな感じです。
でね、紫でもブルーベースの夏だったら白が混じったようなねパステルっぽい紫なんですけど、ブルーベースの冬だとしたら巨峰のね皮みたいな深い濃い紫なんですよ。ということでパーソナルカラーで自分の似合う色が分かったところで、大まかな色別の効果を上げてみましょう。これはオーラの色とも関係があります。実はオーラって着ている服の色の影響も受けるので、この色のエネルギーを借りることで自分の作りたいイメージとかね、あと運気アップをするのにも役立ちます。どんな波動のエネルギーを高くしたいか、どんなイメージや運気を高めたいかによって色を使い分けてみてください。では色の持つ意味を言っていきますね。まず赤ですけど、情熱、行動力とリーダーシップ、勝利。次はオレンジ。オレンジはコミュニケーションと自信、心の温かさ、美しさ。黄色はポジティブ、創造性、コミュニケーション、明るさ、才能。グリーンは愛、親切、落ち着き、自然、調和、変化、真面目さ。次はピンクですね。ピンクは母性愛、優しさ、純粋さ、あと幼さ。ローズピンクは恋愛、結婚、女性性を開く。それから青色ですね。青は冷静さ、知識、理想。紫色は愛、インスピレーション、信頼、落ち着きとなっています。白は冷静と博愛精神、魂の保護。シルバーは極める、プロ意識、気高さ、精神統一という意味があります。そして最後はゴールド。ゴールドは温かさ、豊かさと強さ、成功、進化、覚醒となっています。本当にざっくりと大まかに分けてみました。本当はね、もっと色ってね細分化できるんですけど、大体の色の意味、あとイメージはね分かっていただけたかなと思います。でね、さらに詳しく言うと、ある程度色の効果を借りつつ、全体のねバランスとか組み合わせで波動って変わるんですね。例えばグリーン一つとっても、明るい色のねトレーナーとかニットだとナチュラルでね元気な印象になりますし、例えばツヤのあるねサテン地とかベルベットのグリーンだったら急にねエレガントでドレッシーな感じになるでしょ。でね、同じ色を着ても足元がねスニーカーを合わせるのか、ヒール靴を合わせるのかとかね、髪を下ろすのかまとめるのかとか、組み合わせ方で全然印象って変わります。ですから自分に似合う色、パーソナルカラーを知ること、そしてイメージに合ったコーディネート、自信を持って着こなすという意識、あとは猫背にならないように背筋を伸ばすことも波動を上げるコツだと思います。でね、この色を着ればこの運が上がるなんて言われるのはどういう理屈か種明かしをすると、波動っていうのは意識の持ち方とか、あと感情、感覚によるところが大きいんです。なのでその色を着ることであるイメージが想起されて意識が変わるため、その意識通りに運気を引き寄せることができるということなんです。つまりこれも一種の引き寄せなんですよ。色で引き寄せているということになります。ですから見た目で波動を上げるなら、おしゃれや変化を楽しむ意識とか、その色や服装によってどんな自分になりたいのか、目指す自分像をイメージすることがとっても大切だと思います。普段お話ししている引き寄せのやり方と結局一緒なんですよね。あとは TPO に合わせることですね。全身ピンクとかね、全身黄色とか、フリフリのレースだらけの洋服とかね、普通のオフィスでは似合いませんよね。仕事のワイシャツならピシッとアイロンがかかっていること、靴なら汚れたり古くなったりしていないこと、ネクタイが擦り切れていないか、袖口や襟が汚れていないか、そういうところも気をつけましょう。特にビジネス用のシャツや靴、靴下などは消耗品だと思ってください。黄ばんでたりとか、あと襟汚れがね取れないような古いものとか、靴下がね擦り切れてかかとが見えちゃってるのとか、そういう古いものはどんどん捨ててこまめに新しいものに買い替えましょう。新しいものって波動がとっても高いので仕事運がぐっと上がります。
女性だったら元はね高かったブランドのものでも、例えばヒールのねかかとが潰れちゃってたり、あとねバッグがもう肩紐がね擦り切れてヨレヨレになってたりするのは、修理に出すか思い切って買い替えましょう。デートなどお出かけの時に恋愛運や結婚運を上げたいんだったら、肌の露出は控えて上品で清楚で柔らかなシルエットの服を着たり、あとはスカートを履いたりして自分の中の女性性を表現するのもおすすめです。先ほどの色の効果で赤やローズピンクを部分的に取り入れるのもいいと思います。またネイルをすると指先まで意識するので手の動きが美しくなりますよね。恋愛運や金運、人間関係運がぐんと上がります。ただし結婚運を上げたいのであれば派手なネイルは控えましょう。長い爪、派手なネイルっていうのは家事や子育てのイメージが湧かないんですね。婚活の際はシンプルな淡い色のネイルか何も塗らない素の爪がおすすめです。とはいえね、やっぱり自分らしい服装で最も自分が魅力的に見える服装が一番だと思います。無理に自分らしさを封じ込めてしまうと波動が下がりますからね。私は昔から、報道記者っていう仕事柄メンズライクなファッションが多くって、で長年パンツスーツがね一番私らしいスタイルでした。事故とかね事件の現場に行くことが多かったので、色気ゼロですよね。でもね、自分らしく何事も一生懸命にやりたいことをやって輝いている時が一番波動が高いんですね。ですから何色を着ていようと、どんな服を着ていようと運が強いですから、運命の人にもちゃんと出会えます。とはいえ今回は見た目で波動を上げたいっていう、リクエストなので、それ言っちゃうと元も子もないんですけど、つまりは波動っていうのはね、意識とか内面から湧き出るものだっていうことを覚えておいてください。はい、では話を戻しますけど、男性の恋愛運が上がるファッションはおしゃれさよりも清潔感とかきちんとした感じが何より大事だと思います。女性が見ているのは、この人は信頼できる人か、安心できるか、優しい人かというところなので、小ざっぱりしたシンプルで清潔感のある服装が一番です。婚活されているんだったら、破れたダメージジーンズとか、あと古着とか革ジャンとかね、あと柄のシャツとか、こういった癖のあるアイテムより、まずはシンプルですっきりして見える無地のシャツとかニット、こういったベーシックなスタイルが一番だと思います。波動が安定して整います。ある程度仲良くなってね、お相手の方がロック好きだったりとか、趣味が合えばね、2人で思いっきり大好きなおしゃれを楽しむのもめちゃくちゃ波動が上がっていいですよね。最初からねそういう悪の強いファッションでいくんじゃなくって、少しずつ様子を見ながらね、自分らしさを小出しにしていきましょう。仲良くなってくるとね、お相手の方と一緒に服を選んだりするのもいいですよね。では3つ目は、流行を程よく取り入れる。もともと高いものだったからってね、長く着古した服はそのアイテム自体の波動がもう落ちちゃってるんで、運気がなかなか上がりません。時々持っているものを見直して、今のトレンドのものを一部組み合わせるとか、新しいものをちょっと取り入れると、それだけで波動が上がります。靴もね、ヒールの太さとかつま先のデザインとか時代によって変わってますから、まだ履けるかもしれませんけど、古いものはエネルギーが低いんですね。コートでもね、数年経つと肩の縫い合わせの位置とか、あと襟とかね、全体の幅とかね、シルエットが今と全然違います。そういえば昔ね、バブル期の頃、肩パッドの時代ありましたよね。もうジャケットでもブラウスでも何でもかんでもごつい肩パッド入ってたの覚えてないですか？懐かしいですよね。ファッションってついついね、自分の慣れた色とか、あといつもの定番スタイルで落ち着いちゃうことが多いんですけど、今までにないものにチャレンジしたり、変化を出すと波動は一気にパーンと上がります。普段パンツスタイルが多い方は、ひらっとしたねフレアスカートにしてみたり、あとカチッとしたねシャツが好きな方は柔らかい素材のブラウスにしてみたり、この変化することによって意識が変わることで波動が上がるんです。あとはね、ひらひらっと動きがあって、で軽く柔らかいイメージのものは恋愛運、結婚運に効果があります。男性の仕事運を上げるんだったら、ネクタイの色だったり、あとスーツとか髪型を新しくすることですね。微妙にスーツのデザインも流行がありますからね。礼服ってそうそう簡単に買い替えませんけど、一昔前のだとね、ダブルで大きめのデザインじゃなかったですか？
でね、あまり礼服って着る機会がないから若い時に買ったままの方もいると思うんですけど、中高年になったら似合うシルエットも変わってきますし、生地もねよれっとして色あせてきたりしますから、思い切って買い替えると運気アップになります。あとは髪型を変えると波動が一気に上がります。下ろしていた前髪をねパッと上げておでこを出すだけでも男性はすごく運気アップ効果があります。横分け、センター分け、あとは立ち上げスタイルとかね、自分に似合う前髪研究してみてください。スタイリング剤もね新しいものがいろいろ出てますからチェックしてみてください。質感が変わると雰囲気がとっても今風に若々しくなりますよ。時々今のスタイルを見直して随時アップデートしていくことで波動の高さをキープできます。あとは女性の見た目を変えるといえばメイクですよね。メイクの波動を上げる効果は絶大ですし、時代によって流行もありますよね。眉っていうのは特に流行が現れるパーツで、細い安室ちゃんみたいな眉毛は時代遅れ感があって老けて見えますし、波動も下がります。今は適度な太さの眉にした方が若々しく見えて波動もアップします。特に恋愛運を上げたいんだったら優しげに見える眉がいいですし、仕事向きの眉ならキリッと眉山を作った方がいいと思います。こちらの動画で詳しくお話ししているので、また参考にしてみてください。肌もね、今はあまり作り込んだマットな肌よりもツヤのある潤いのある感じの肌が人気なので、最近の新しいファンデーションを使うのがおすすめです。これプチプラでもいいんですよ。お化粧品もねどんどん進化して、今はね手が汚れなくて済むクッションファンデが人気ですよね。昔からのね馴染みの定番のものをね淡々とただリピートしていくだけじゃなくって、たまにはアップデートして変化を楽しみましょう。今はねドラッグストアとかのねプチプラでもすごくいいものがありますよね。女性はメイクで波動を上げると恋愛運、人間関係運、金運、仕事運全部上がります。あとはこれ一つおまけなんですけど、さてここでクイズです。見た目で波動を上げる最高の方法がもう一つあります。さてそれは何でしょう？はい、終了です。皆さん分かりましたか？正解は笑顔です。もうね、これに勝る波動の上がる方法はないと思います。魔法って言ってもいいですよね。どんなに素敵なファッションをして、アクセサリーをつけて、どんな色を使って、どんなにメイクを頑張ったところで、暗いドヨーンとした表情をしていたら波動は上がりません。背筋をピンと伸ばして前を向いて笑顔で過ごすことを日々心がけましょう。笑う角には福来たるって言いますよね。笑顔でいるから幸せがやってくるんです。笑顔で人と接することで人間関係運、仕事運、恋愛運、結婚運、金運すべてが上がるんです。最後に一つ注意点なんですけど、見た目ファッションで波動を上げるっていうのは瞬間的な効果はねとっても高いんですけど、基礎波動に比べると持続性はちょっと弱いんですね。なので日頃から習慣にしたり、常に波動の上がる色やアイテムを身につけたり、また基礎波動も同時に上げることを心がけることが大事かなと思います。基礎波動についてはこちらの動画をご覧ください。基礎波動ってね、私が考えた概念なんですけど、波動の高い人っていうのがどういう人かっていうことがわかると思います。他にもね、波動を上げる行動とか私のやっているルーティンなどをねリクエストいただいたんですけど、それも同様で続けること、意識から変えるっていうことが大事です。また機会があればお話ししたいと思っています。皆さんぜひ参考にしてみてください。はい、いかがだったでしょうか。今回は皆さんからリクエストをいただいた中から見た目で波動を上げる方法についてお話ししてみました。何人かのね方のリクエストをちょっと合体するような感じで作ってみました。他にもねいろんなリクエストがあって、今後の動画作りの参考にさせていただこうと思っています。応募してくださった皆様本当にありがとうございました。また楽しみにしていてください。では今回のお話が良かったと思われた方はグッドボタンとチャンネル登録、そして通知のベルボタンもよろしくお願いいたします。それではまた次回もお楽しみに。